ちは。こんにちは。ナイストムです。どうもです。ですね、本日なんか4人いるみたいな感じになってますけど、違います、飾ってはダメなんで引き続きロッカーさんはですね、夏休暇ということで、夏休み、2人でちょっと説明していきたいと思ってます、はい、お願いします。で、今回、前回の動画でコメントいただいて、グローブ、ロックのグローブっていうのを説明してほしいと、ありがとうございます、いうところでコメントいただきましたので、説明させていただきたいと思います。コメントありがとうございます。ありがとうございます。ですね、特徴としてはやっぱりこの耐久性、この合皮を使っていて、で必要なところにパッドっていうのが入っていますので、このような形で、耐久性がすごい強いものになっていて、あと親指のと、親指じゃない、指のところですね、ここにネオプレンの素材が入っていますので、まあ、ガードするっていうのもありますし、あとはここの、サポート、柔らかさっていうところ、つけ心地っていうところで、不快の感じがないような、伸縮性のある素材になっています。であとはやっぱり重い、ヘビーウェイトリフティングっていうところでいうグローブになってくるので、 やっぱりロックは重さを使いますので、で、まあ、必要に応じてこう手首が締めれるような仕様になっていますので、めちゃめちゃ分厚い、はい、しっかりとしたサポートができるようなグローブになっています。まあ自分もトレーニングするとき、はい、グローブはやってるんですけど、このタイプはちょっとここまでの重さは上げないと、はい、いうところで使ってはいないです。使ってはいないんですけど、やっぱり重さっていうところで、やっぱロックぐらい重いもの、はい、もちろんあと手首に心配があるとか、手首怪我したくないなっていう方はもちろんサポートっていうのは必要になってくるものなので、こういう長さのあるストラップをしっかりと巻いてもらって、こうやってこれぐらいの長さがありますので、まあ、しっかりと巻いてもらって固定されるというところになります。で、まあ、固定することで力も入りやすいので、しっかりとこうグッと力入れてバーンと上げてもらえればバーンといけばいいかなと思ってます。であとはもうロックのロゴもシリコンで入っていますので、まあ、このような形で手の甲の方は結構通気性とか、そうです、ありそうな手の甲の方にしては、メッシュタイプ、メッシュっぽい素材を使っていますので、はい、より蒸れなく使えると、うん、また伸縮性、そうですね、手にフィット感っていうところで、まあ、合皮だと伸びづらいところもあるので、はい、メッシュのところはそういう、あと特殊なところ、まあ、特殊っていうか、ちょっと親指のところだけ素材が違ってるんですよね。ファイル状になってますね、はい、タオルみたいな。で、ちょっとタオルっぽくなってるのが、まあ、目を拭いたりとか、はいはい、あと、まあ、鼻も拭いたりできるんですけど、汗をかいてちょっと目とかに入るの嫌だなって言った時に、タオルとかもしなかったらこのパイル生地のところでこう拭いてもらえるというところになってます。なので、まあ、うちの、パッケージに関してはスピードワイプっていう書いてあるんですけど、まあ、早くその場でサッと拭けるよというところの機能がついてます。はい、指の間はベースレイヤーみたいな、そうですね、ちょっと伸縮性のある素材がここの股には使われてます。結構その小さいものとしては小さいですけど、細かいところで結構その素材が使い分けられてる、そうですね、こだわりのある、こだわってます。やっぱそこの部位ごとに必要なファンクションがあるので、はい、でですね、今回説明させてもらった、グローブ以外にも、あるのが、ちょっとこれは今期から新しく出るものなんですけど、はい、じゃらん、何ですかそれは。これはこちらリストラップでございます。で、リストラップっていうところでいくと、これもついてます、うん、この手首についてるものがリストラップになります。で、今回は、グローブじゃなくてリストだけっていうものを、新しく展開しています。グローブしない人も、そうですね、で、なんかグローブしない人はやっぱりバーベルを握ってる感覚が欲しいとか、はいはい、けど手首はサポートしたいっていう方は、やっぱりこのリストラップというところで、してもらえたらなと
思っています。でですね、このリストラップ、このような形でロゴが入っていて、で、ベルクロで留めれるような仕様になってます。で、あと特徴としてはこの親指ですね、サムホール、ゴム状のサムホールがついているので、つける際には親指を入れてもらってこう巻くという形になります。なのでここに親指引っ掛けて、必要な強さに手首を巻くという形になります。で、このような形で固定されますというところになります。でですね、長さは、46センチ、はい、ちょっと待ってください、確認します長さは46センチ、はい、46センチで縦が 8.5 センチという形の形状になっています。なので、ほとんどの手首は巻けると。そうですね、さすがに手首が太いというところでも、太い方でもさすがに46までは巻けるかなというところになっています。で、これが、上代が3000円という形なので、新しく出ますと、はい、グローブはグローブが上代4500円、4500円ですね、プラスで、はい、4500円とこちらが3000円という形になっています。で、リストラップに関してはこのような形で箱に入ってきます。ちょっと見づらいですかね。グローブはこういう、で、グローブはこういうパッケージに、こういう台紙のみたいにくっついて売られていて、リストラップに関してはこのような形で裏にもこういうものですよっていう見せ方になっていますので、ピントっていうところですね。はい、このような形のパッケージで売られています。なので、お店に行った際にはリストラップはこのぐらいこのままハンガーにかかってるんですけど、これはちょっと置いとかれたりとか、あとはハンガーにかかったりするんですけど、物はちょっとリストラップが見えていないので、これがリストラップだというところで見ていただければ、探してもらえればなと思います。あとは耐久性のあるウェビングの生地を使用しているので、しっかりとした耐久性もありますし、伸びますよ。硬いというか、しっかりしたゴムです、はい、ウェビング状のストレッチ構造になっているので、しっかり伸びますし、しっかりと固めで、耐久性もあるような形がこの箱の中にやっと詰め込まれたわけです、はい、あとはこっちの何ていうんですかね、マジックテープの引っ掛ける側はこう伸びない素材でしっかりと、そうですね、されそうですね、はい、はい、っていうこの2つのアイテムがありますので、前回グローブっていうところで言って、コメントいただきましたが、それ以外にもこれ2つ、リストラップという形もありますので、必要に応じてというか、使用したい方に、はい、つけていただければなと思います。まあ、自分はグローブとかしてる理由はもう豆が嫌だとか、はい、痛いとかっていうのもあるんで、そういう人はもしかしたら手袋型、はい、で、あとはさっき言った素手感がいい人は、こっちのリスト、はい、あとは重さ上げないけどリストしておきたいっていう人もいると思うので、はい、そういう方もおすすめです。なので、この2つの商品ありますので、ぜひお店の方に行っていただいて、はい、確認していただければなと思います。なんかあと他に何かありますか。いや、あとこれですね、やっぱりラベルがすごい、はい、あと使用感のところでコメントをいただいたので、ちょっと読ませてもらいますね。いいですか。はい、ですね、なんか実際に使用して、自分は今使用しないというところだったので、意見をちょっと今回携帯にメモしてきました。なので、こちらちょっと使用してる人のリアルボイスというところで、はい、いい点は手首が固めやすい、しっかりとホールドしてくれると、してくれる、で、あとはすごく丈夫、グローブの方ですね、グローブの方なので、
はい、こちらのグローブの方で、手首の固めやすい、あとは丈夫だというところ、あとは薄くなくてパッドがあるので痛くない、気にせずに握りやすいと、こうか、はい、このパッドですね。で、気になる点っていうのもありまして、はい、固めないときに緩められるようにビリビリの範囲がもう少し広いと緩めやすい気がするっていうところで、多分ここですね、ここの範囲が狭い分、ちょっと緩く巻きたいときにちょっともしかしたら粘着力が弱い、はい、足りない、はい、ここの部分ですねがちょっと短くなっているので、まあ、がっつり巻きたい人はおそらく普通に使用してもらって巻けるんですけど、ちょっと緩く巻きたいなって言った人にもしかしたら物足りないという意見もありますので、はい、ちょっとそういう使用しているフィードバックっていうのも、参考にしていただきながら、検討していただけたらなと思います。メッセージもブラッドステッドリスペクトとしっかり入っていますので、はい、こっちは入ってないです、こっちは入ってないですけどグローブの方には入っていますので、まあ、そういうポイントも含めながら検討していただければと思います。はい、であとはその他に、次回のところで、ロックのところ説明させていただきますので、アパレルのところ、はい、なので、確認していただければなと思います。ぜひ、コメント、チャンネル登録とあと高評価していただけたらなと思います。はい、お願いします。はい、以上です、ありがとうございました。ありがとうございました。